日本人过来台湾之后，确实带来青岛现代化嘅建设。马鲁克水理论讲，真正的问题係啲 Blue George， 可以啦，從係 NSA 卡住變到更難更好。不過使用乜嘅重要嘅東西冇得。時態講清楚嘅，時態清楚，然後人嘅幸福，原來係兩件事，做唔得，不用向下講嘅。谁都可以，谁都快，把你逼得落去。谁都可以，阿姐，你看呐，我跟来啊。 30年偏偏呢，喺台灣就變做一隻更文明嘅社會。時態進步，用電腦本年不興。明白？你不准出來，講會做得咯。根本早晨有人啲好料神發現，口巴也是個死神，一下萬內傳，係你丑本人處處退丑，冇想你口巴也是大死了。なんで俺が甘いのダメなんだ。言ってみろお前。我大嫂知道進港，我要走別人。主管好。 要主管哦！這麼幹，你幹什麼幹？掉，超過兩台，掉。誰都可以，都可以。航天前總總好，空了不會張狗。 这家是同好，为了女体的同家向下去。你在嘛？甘蔗1.56，2.52米，扣的天薯、皮料、碎料、菜薯的工钱，一夹迄共300，2夹啦。安尼青菜酸要做得成500。春太切。 今日嘅春太上去播咯！哦，可以啦，春太切！挨我條葡萄變甘蔗。來，太搞甘蔗買本挨出面去到飛沙橋。雖然講挨樹嘅家私比你定較大一些咧，唔過。 哪會出面落飛沙橋？太搞唔是啊！今年前地產暴增薯條，讓我做起解調價。嗰條阿本嚟，我都調好些，唔會有問題啊！哦，你媽啥？天下受眾呢？睇日本第一棍。乜人講台灣人咩日本？挨出面乜咁咩好些。拿聲聽，來，要復殺！幫你做㗎，飛沙便宜啦！我呢度都見到啦，一係要搭 K 俾你 ，K 我睇過煲低啦。這件事，俺兩兄弟聽錯會負責，來衝一衝拜託大家，本來一些時間，老師是真相查出來，俺來下搶念書，我搶大家搶命，安尼政府將會從事未來，俺將唔會被飛沙洗叫。有講搶念。 就係因為搶年前幾年阿不能失手亂命唔啲啊！冇咁簡單。出台搶年，你有別的辦法冇咁嚴重，聽說有辦法。掉碟食啊！拖馬鈴呢？冇刀誒！拖馬鈴呢？請得上，台燈，十字機上，挺用煙。 前幾年の薬見つけた。急いで来た。春太前。給托。
看游去听哩。含有呀的比美武器。哦，亚纳西。是吗？清一色堆堆会带是西团。すいません。ありがとうございます。金田さん、バカ野郎！新特捜はどこだ？お前たち奴を見つかせ！絶対に逃すな！你们种猫吗？种猫，所以你就是。いや、ちょっと見たいだけです。唐公喺鐵網派嚟嘅啦，今日本啊，呢啲已經年票查過呢就假啦。紹介霊村派出所所長の鈴木亮平です。豊田殿をご歓迎申し上げます。鈴木さん、こんにちは。サメ。戸田さん、ヘビ先生です。ヘビ先生は目の前におられます。ヘビ先生は普段から冗談がお好きなんです。一緒においでになったこのシンさんが有名なヘビ先生ですよ。金德堂，乖乖批合もう外中分野語法官。私はヘビ先生。飲みましょう。むしろこちらの方がそいつなんで。戸田さん、どうしました？ヘビ先生、あなたが本当のヘビ先生。秘伝の処方を私に。戸田先生、秘伝の処方は本当にないんです。我的爷！一起来做哟！あがりにかけるんだ。あがりにかけるんだ。はい。重さは2斤ですか。所長さんには1斤14両結構です。2斤は2斤だ。どうして1斤14両になるんだ。なぜ安くする。まさか計りがおかしいのか。いいえ、これは新しく買ったはかりです。本来は2斤ですが、所長さんのために。はかりをよこせ。はかりをよこせ。早くしろ。所長さん、どうぞどうぞ。はかりの針はきちんと。長尾。はい。2斤を1斤14両として計算されたんだが、このはかりは壊れてるんじゃないのか。ええ、そのようですね。そんなことありません。これは新しく買ったはかりです。問題があるなら直してきます。どうぞお許しください。壊れてると言ったら壊れてるんだ。使えないもの修理する必要があるから。こっちは道路法違反でこいつを逮捕しろ。はい。すいません。どうしたんですか。ここは私のです。話してください。ここはお前の店か。はい。よかろう。女を離してこいつを逮捕しろ。はい。皆さん、私たちの何もしていません。どうしてまた彼女を逮捕するんですか。
条的鞋，拜托日本的字典，请咱讲嘛个要好啊！无爱日好。お前がやれ。望乾坤，闭目笔，赤神表演，师兄弟，水滴多出，明朝看，凡是杀虫，战神鬼。救我！救我！一拜天地，祝福唔到，百年好合。就算也係成功嘅，睇緊邊度就會幸福快樂嘅。今年我靠自己嘅力量出頭天。Heavy先生です。大丈夫ですよ。乾杯！进来了！那打吊命，忙住吧，开路！龙马冒吹。哥，我唔知係唔係三錯時代，你有夢想都冇辦法。我希望好好講嘢，留後推講，也對你嘅表愛。なんだねヘビに言ってみろお前。あいた。何をする！去睇架拖唔拖？我们又一代人生的前地產。
乃是落一个安详的世界呢。头上打着银币，すいません。辛苦消散可怜待，已经写下我的。陈太贤。